おはようございます。今回の、愛媛編の2日目でございます。で、初日は喜助の宿で、宿泊して、お湯に浸かり、サウナで整え、で、昨晩は宿紹介して、でまた朝起きて朝風呂入って朝サウナして、また体を整えた状態でチェックアウトしました。ってことでコンディションはいいです。ただお天気はやっぱり予報通り、時折雨の降るあいにくの天気ですけど、まあ大雨っていうほどの、松山市内は今そこまでひどくはない。まあ、この先、まあ、どうなるか分かりませんけど、本日も皆さんよろしくお願いいたします。では今から行動開始いたします。とりあえず JR 松山駅に移動しました。でまだ朝食を取ってないんで、ここの改札付近にある、架橋さんでちょっとうどんを食べようと思います。っていうのも、松山駅、来週高架駅開業するんですけど、それに伴いなしてここの架橋さんは9月28日で閉店っていう風になります。だから最後の一杯になりますね。しっかり味わってうどん食べたいと思います。松山に来てるんで頼んだのはもちろんじゃこ天うどんでございます。しっかり味わって食べました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。今日は松山市内じゃなく、これからJR で洋津方面へ行って、散歩なり観光しようという流れになります。ということで、1両編成の列車が来ました。これに乗車いたします。
伊予大洲に来ました。今日は、この町を、散歩したり、観光したりします。でお天気も今雨止んでるんで、ちょうどいいかなっていう感じです。では行ってまいります。今町の中心部歩いてるんですけど、ほとんどまあ日曜日とはいえ人気ありません。いやなんか寂しいな。かつてはこの通りもね、多分商店街で賑わってたんでしょうね。まあ日曜日とはいえね、誰一人歩いてへんからなんか変な感じっすわ。まずは、町のシンボルである、大洲城を回っていきます。で、このお城の下にニッポニアホテルっていうこのレトロな感じのホテルがあるんですけど、ね、すげえ雰囲気いいんですけど、これ調べたら1泊5万円するらしいね。っていうことは、あの貧乏人の私、父さんにはご縁が全くございません。ということでお城回ってきます。天守閣から、東側を今撮ってるところです。でお城は四国の中では、大きいんですけれど、階段はかなり急でした。で雲に覆われてますけどいい眺めですわ。でここ大洲市は、人口3万7千人の伊予の小京都、まあ落ち着いた感じでいいですね。伊予の小京都と言われる大洲市ですが、本町あたりは明治大正時代にタイムスリップした感じです。で、観光客もまばらで、まあ、ええ感じで落ち着いて観光できました。で、ここが赤レンガ館になります。で、その後、我流山荘に来まして、部屋を見学してフロアにお邪魔しました。こっから肱川の眺めめっちゃ良かったっす。天気良かったら最高やったけどね。で今度は万泉荘に来ました。ここは、フィリピンとの行商にあった松井家の別荘です。落ち着いてリフレッシュできそうな感じやったね。眺めもまずまずで、ガイドさんに万泉荘の名の由来も教えてもらい、なるほどなと感じることができました。で最後はお土産を買って今回の大洲散歩観光は終了となります。いや何回も言うけど落ち着いた時間過ごせました。
ま最悪やった、まあ、クソが。1日皆さんお疲れ様でした、ホテルのチェックインして、ホテル1階に、バイキングレストランがあるんでここを今利用させてもらってますってことで、今回の2日目もまあ概ねいい感じでしたね。あの下灘駅は最悪でしたってことで、本日の、楽しい遠征に乾杯。おはようございます。今回の愛媛遠征最終日の朝を迎えました。で、天気は回復して晴れ渡っております。さあ最終日はどんな感じになるんでしょうか。まあ帰るだけやけどね。ホテルをチェックアウトして JR 伊予駅前に来ました。で、ここからとりあえず松山市内へ移動するんですけれど、JR には乗車せず、すぐそばに、伊予鉄道の群中広域があるんですね。これで、伊予鉄に乗車してとりあえず松山市の方へ移動しようかなって思ってます。切符を購入して、ホームの方へ移動しました。で、切符ですけれど松山市までは520円します。で、この時代の最中裏が白の切符ね、今もう時期付きの切符ばっかになってますからね。ほんと貴重ですわ。
松山市駅まで移動しました。で、この駅前なんですけど、今ところどころ工事してるんですが、これ駅前広場整備して、これ今真ん中に市内線の、停留所あるんですけど、これがもう伊予鉄高島屋のすぐそばに移動して、でバス乗り場がここにあるんですが、このバス乗り場は向こうの東側に集約されるという形になるみたいです。逆にこれはね、分かりやすくていいかなと思いますね。今だってバス乗り場はこっちにもあるし、向こうにもあるし、でさらに向かいにもあるんでね、それやったら市内線は市内線で、バス乗り場はバス乗り場って、もう集約した方が、まああれですよね、分かりやすいですよね。これはこれで僕はいいんじゃないかって思います。まもなく、松山を後にします。で、1週間後にはこの新しい公開汽車が、スタートということで、旧駅舎とはこれにてお別れになります。モンテ買ったんで、帰りは特急でも乗ったのかなと思ったんですけど、自分にはやはりそんなの似合いませんので、帰りも普通列車というのの新行で帰ります。ということで、普通観音寺行きからスタートです。あー、でもね、新しい高架駅もう着々と進んでますね。よし。本日も JR 四国をご利用くださいまして、ありがとうございます。各駅停車の今治方面観音寺行きワンマン列車です。安全運転のため、走行中は運転士に話しかけないようお願いいたします。お年寄りや体のご不自由な方には席をお譲りください。車内は運転です。次は三浜です。三浜でお降りの方は前の方へお移りください。運賃はお降りになる前に整理券と運賃表示器の番号、駅名を確認の上ご用意ください。両替機は運転士横の運賃箱についております。
次は塩山椒、塩山椒です。お忘れ物などないようお支度ください。
姫路まで、帰ってきました。でこの姫路城のライトアップめっちゃ渋くて、あの途中下車する気なかったんですけど思わず途中下車して今撮ってます。いやーこういうの見てね、やっぱり長旅の疲れ癒せるんですよね。大和路快速で無事に法隆寺駅に帰ってきました。いやー今回の姫路遠征、モンテの今季2度目の3連勝に大津散歩観光など楽しい3日間でした。満足度も高いいい時間の遠征やったな。で今回の動画はここまでになります。で次回のフットボールサポーター遠征機構ですが、モンテサポ活も開くので1ヶ月間お休みとなります。その間ですけれど、久々に HT の散歩道4回目、10月13日 J3 駒山ダービー奈良散歩として配信を考えております。もしよろしければ高評価並びにチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。どしどし待っております。ということで、今回もご視聴いただきましてありがとうございました。次回の動画も皆さんよろしくお願いいたします。